Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand. For listeners in Asia and Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America, it is now time for our broadcast in Japanese. こちらはラジオタイランドの日本語放送です。この放送はウドンタニ県バンドゥンのボイスオブアメリカの送信所を通じてお送りしています。こんばんは。こちらはラジオタイランド日本語放送です。ラジオを聞きの皆様、いかがお過ごしでしょうか。それでは本日お伝えしますニュースの項目です。メコン地域の若者が麻薬撲滅の学習活動に参加しています。タイの起業家の可能性を加速させるミニトレードショーが開催されました。道路建設のためカンボジアに10億バーツの借款が承認されました。外国への出稼ぎで政府が悪質な職業紹介に注意を喚起しています。それではまず初めのニュースです。メコン地域の若者が麻薬撲滅の学習活動に参加しています。メコン地域6カ国の若者がタイで麻薬対策の訓練と情報交換の会に参加しました。この活動はタイ麻薬撲滅委員会事務局が主催したものです。中国、カンボジア、ラオス、ミャンマー、ベトナム、タイから18歳から23歳の若者が参加しました。今回の活動では各国代表の視点に立った研修や情報交換が行われました。サムサック法務大臣は、この集まりは麻薬問題に対処する取り組みの重要な活動の一環で、麻薬対策への知識を育成するものだと述べています。学習活動は、麻薬の害や影響についての情報や知識を共有し、意識を高めることにつながります。人生の目標を設定し、積極的な自己発見への活動に参加する機会を、青少年に提供しています。サムサク法務大臣は、この種の活動は違法薬物に対し若者へ正しい判断を与え影響を与える重要な役割を果たしていると指摘しました。参加者は今後、メコン川に沿って広がる国境地帯での麻薬の予防と取り締まりについて学んでいきます。参加者は会場と陸路の麻薬検問所を見学する予定です。またこの地域の麻薬撲滅を目的としたキャンペーンの実施状況も視察します。次のニュースです。タイの起業家の可能性を加速させるミニトレードショーが開催されました。商務省海外貿易促進局と生活産業貿易振興局は、オートッププレミアムゴーインターと題したミニトレードショーを開催し、タイ製品の世界市場におけるチャンスを広げたいとしています。今回7回目となるオートッププレミアムゴーインターでは、タイの地方の製品を海外に向けアピールしたほか、ミニトレードショーとビジネスマッチングも合わせて実施されました。オートッププレミアムゴーインタープロジェクトは、海外貿易促進局によって管理されており、
地方の一村一品運動、オートプ製品を製造・販売している起業家を育成することに焦点を当てたプロジェクトとなっています。起業家のユニークなアイデンティティとスキルを育成し、市場のニーズに合った製品開発を支援し、新規顧客獲得につなげたいとしています。ジュリン商務大臣によりますと、タイの起業家が市場のニーズを満たす製品を生産できるよう、政府はあらゆる支援を行っていく方針です。オートッププレミアムゴーインターのミニトレードショーでは、オートップの起業家に商務省の進める活動に参加する機会が提供されました。海外貿易促進局により、大手小売チェーンやネットビジネスを展開する企業、観光客向けの小売店など、潜在的なパートナーとなるような企業が、このイベントに招待され、オートップ起業家との商談に挑みました。また会場では42人のオートップ起業家の約200点近い製品によるファッションショーも行われました。商務省は国内外で地方の企業が世界市場で活躍できるようサポートを行っており、今回のイベントもその一環として開催され、オートップ企業が顧客を増やし、新たなマーケティングのチャンネルを獲得してほしいとしています。次のニュースです。道路建設のためカンボジアに16バーツの借款が承認されました。政府は閣議で隣の国カンボジアでの道路新設計画実施のためカンボジアに総額9億8300万バーツの借款を供与することを決めました。トライサリー政府副スポークスマンによりますと、借款の半額4億9150万バーツは2024年から2026年にかけ予算局から拠出され、残りの半分は外国で調達し、カンボジアに供与される予定です。また、道路新設計画では、資材の半分以上をタイから輸入し、タイの建設業者を雇うことが条件となっています。次のニュースです。外国への出稼ぎで政府が悪質な職業紹介に注意を喚起しています。政府はこのほどネット上などに現在も外国での就職を紹介する悪質な広告が存在しているとして、外国での労働を希望する人々に注意するよう呼びかけました。このような広告に騙されて外国で過酷な条件下で違法な就労を余儀なくされたり、逮捕されて投獄されたりするケースがあり、外務省には騙された労働者の親戚などから救済措置を取ってほしいとの要望が寄せられています。ただ政府副スポークスマンは、ネット上の広告に騙される人が最も多いことを明らかにし、広告では待遇が良いとされていても、実際に行ってみると過酷な労働環境だったり、違法な就労だったというようなケースが後を絶たないとしています。海外での就労情報は、労働省のホットラインでも提供しているとして、このような公の機関のサービスも利用してほしいと呼びかけています。また、海外の就労で問題が発生した場合、領事部のコールセンターで24時間対応しているので、領事部へ支援を要請できると述べています。一方、観光で韓国に入国し、不法就労するタイ人が増加しています。タイ旅行代理店協会のチャルーン会長によりますと、パッケージツアーで韓国に入国した後、姿を消して不法就労するタイ人が増加しており、旅行代理店では不法就労しそうなものの、ツアー申し込みを断っていることを明らかにしました。不法就労を目的に韓国に渡るタイ人が、観光目的のタイ人を上回っているのが現状だと述べています。不法就労目的のタイ人は、新規に発給されたパスポートを所持し、海外渡航歴がないなど、いくつかの特徴があり、ある程度見分けることが可能だと指摘しています。済州島の空港では、8月の3日間で済州島を訪れたタイ人697人のうち、417人が入国を拒否されています。それでは本日お伝えしましたニュースの項目を繰り返します。
日本地域の若者が麻薬撲滅の学習活動に参加しています。タイの起業家の可能性を加速させるミニトレードショーが開催されました。道路建設のためカンボジアに10億バーツの借款が承認されました。外国への出稼ぎで政府が悪質な職業紹介に注意を喚起しています。以上、ラジオタイランドの小島秀美でした。ごきげんよう、さようなら。Broadcast in Japanese. This program can be heard from 2000 to 2015 Bangkok time or 1300 to 1315 GMT.